こういったことが当てはまる場合は無呼吸の検査をお勧めします。目覚ましが鳴る前に一度目が覚めるのは無呼吸のサインですか？可能性はありますが、それだけでは出てきません。明け方に理由なく目が覚める、息苦しさ、動悸、寝汗、口の渇きなんかを感じることがあります。それ以外はストレス、トイレ、室温とかアルコール、寝しすぎも早朝覚醒が起きます。判断するコツは、いびきが大きい、呼吸停止を指摘された、中の強い眠気、高血圧は肥満、こういったことが当てはまる場合は無呼吸の検査をお勧めします。いびき、無呼吸でお悩みの方、いびき治療専門、上野いびきクリニックまでお気軽にご相談ください。